カラフト島歌は昭和時代戦前の日本において制定されていたカラフト町の長歌である。作詞、本前先、作曲、山田工作。本校では同じ SP レコードの B 面に収録されているカラフト更新歌についても解説する。カラフトの北緯50度以南は1918年制定の共通法で内地とされながらも道府県が置かれなかったが、 1938年8月23日に、カラフト町長官が、ラジオで内地の県民化に相当するカラフト町の町化を制定する方針を発表し、歌詞の公募を実施した。10月10日の締め切り時点でカラフト及び本土から746編の応募作が集まり、11月3日に東京府の本前先が応募した歌詞が一等入選として採用される。 翌1939年5月にはポリドールから奥田洋蔵が歌唱するレコードが発売された。1945年8月、ソビエト連邦の対日戦線布告を経て、日本領であった南カラフト全域がソ連軍に占領され、1949年には行政組織としてのカラフト庁も廃止された。現在は札幌市にある北海道庁旧本庁舎2階の カラフト関係資料館においてパネル展示でカラフト島歌が紹介されている。戦日は2015年12月31日に著作権の保護期間を満了した。日本の旧カラフト町が制定したカラフト島歌から直接の後継となるものではないが、現在のロシア連邦においては旧南カラフトを含むサハリン島全域とロシアの実効支配下にあり、 日本が返還を要求している、北方領土を含めた千島列島を管轄下に置く、サハリン州の州歌として、サハリン州参加が制定されている。カラフト更新歌は、カラフト島歌の B 面曲として作成された、庄司太郎と関田猫のデュエット曲である。作詞は、藤田正人。作曲及び編曲は、長津義寺。1934年に、徳山玉木の歌唱で、 ビクターレコードから発売されたカラフト更新曲は題名が類似しているためポリドールのカラフト更新歌と混同されることがあるが両楽曲に関連性はないカラフト更新歌に関するカテゴリーありがとうございます